れで500円ってすごいな。20年もの。ラーメン煮込んでます。ごま油と鶏ガラスープ、鉄板、シュラスコとローストビーフの違い分かったんだ。硬い方が好きなのかな。タスマニアビーフ絶対うまい。ローストビーフの方が美味しいんちゃう。これな、これ20年前の包丁。シュラスコは焼けたとこだけ硬いんじゃないな。ローストビーフの方が美味しいんちゃう。ラーメンのいい匂いしてきた。めっちゃ柔らかかった。ごめんなさい。薄いから。うまっ。ローストビーフと何がじゃあもっと食べて。でもちょっと買って100枚ぐらいあげるよ。めんどくさいな。焼いては切って塩コショウしてまた焼いてまた削ってまた焼いて塩がどんどん中に染み込んでいくねん。塩を最後この肉汁の中に閉じ込めるねん。塩はな肉汁を閉じ込めるのもあるしっていう話。じゃあシュラスコとローストビーフはまた違うもんやな。ちゃうで。ローストビーフは全部安定してるし、これは最後。めんどくさいけど価値はね。意外としっとり柔らかいもんな。でこれを焼いて食べて骨はラーメンに入れます。じゃあ肉だけ置いとこう。骨はラーメン用に入れて、野菜は今振り込む。なんか美味しい。イエーイ。まあなの？いやあんまりこう、あ、最悪や。いろいろ何落とした。まあ味は味噌入れてもいいし、鶏ガラ、まあ最悪鶏ガラ入れてもいいしっていうことやな。
さい。いけるな。蓋いらんのんじゃん。何分かな。2、3分な気がする。卵入れる？わかめ入れる？それは足りるよ。はい、ちょっと食べてみて。1本やね。1本か2本。わかるわかる。一緒に映ったメルちゃんが超怖い。どう？薄い？麺やったら薄いやろ。汁うまいんだよな。ということで、何足す？そうやな、それ間違いないな。もうちょっと。まあいいかな。じゃあ、よそいましょう。飛行機？それとも星？どっち？飛行機だよね。雲しかない。星かな。見て、マンションがあって、浜があって、豊岡堂のマンションがあって、川があって。